はい、どうもライスゲームズのライスです。やっていきますか。進めてきましたよという前にマンタインが出てきた。なんか珍しくない？なんとなくだけど、オスなんでお前オスなん？ちょっとさ、ちょっと雑談言っていい？あのマンタインかなんかの知らんけどさ、なんかさ、ほらマンタインのところにさ、なんかちっちゃいさ魚がついてんじゃん。マンタインなんかの動物やったと思うけど、そのマンタインのその本体、でっかい本体自体、あいつはメスなんだよ。なんかオスって書いてたけど、あいつはメスなんだよ。で、あのちっちゃい魚みたいなのがおったじゃん、あいつがオスなんだよ。で、ちゃんと両方とも成長というか成虫、ちゃんと完全に成長した状態で、で、メスがめちゃくちゃでかくて、で、オスめちゃくちゃちっちゃいんだけど、なんかメスに吸収されるオスみたいな動物がいて、だからそれがね、ものすごく怖くて、メスの体にオスが死ぬほどくっついて、で、そっから子供を作るみたいな。くっつくんだよ。とにかく、なんかのね、魚かなんか忘れたけど、怖くない？メスがものすごいでかくて、で、オスものすごいちっちゃいんやけど、そのメスにくっついて、もうメスに吸収されて、で、そっから精子とかそういうので、子供を産ませるみたいな感じになるんだよ。だからなんかの動物でね、見た気がする。すんごい怖いやつ。なんか、カマキリかなんかは、なんか、メスとオスとメスで交尾した後に、その後、なんか栄養のためにオス食われるみたいなのがあるんだけど、まさに、それなんだよな。ねえ、そういうのもね、TikTok で見て、マジかよこれ。すげえ怖いやつやんつって、怯えてみた気がする。なんかのね、魚なんだよな。忘れたな。なんだったかな。とにかく、メスがオスを吸収していくみたいな。で、オスがめっちゃちっちゃくて。で、それを栄養を取りつつ、もう、精子も取り付いて、で、子供を産むみたいなね、そんなね、怖いね、魚がね、いたような気がするという雑談。ぜひ調べてね。忘れた。本当にね、名前とか全然覚えてない。深海のやつやったかな？どうやったかな？どうなんか戦わんやったっけ？よ、ピギャーよ、ピギャー。今の水君じゃなかったか？チラッとしか見えなかった。海の上で水君が走っていたように見えたぜ。水君は美しくて凛々しい。しかもものすごい速さで街や道を駆け巡る。素晴らしい。素晴らしい。ラーラルラルラでこいつが戦っていくというね。謎の青年のミナキが勝負を仕掛けてきた。これはね、ポケモンのアニメで逆輸入してポケモンのこのゲームに来たんとちゃうかな。うん、確かそんな感じだったような気がせんこともない。あんま知らんけどあんま知らんけど、なんかね、なんかで見たんだよな。なんかで見た。なんかでね、あんま覚えてないけど、なんかうる覚えでね、このポケモンの話はね、ちょこちょこ知ってんだよな。見てないんだよ。ポケモンのアニメ自体は、最初のね、10話、20話、30話ぐらいまではね、しっかり見てたんだけど、結局ね、やっぱ途中でさ、ポケモンともドラマとかも全部そうだと思うけど、今回今一つじゃん。ポケモンとかもそうだけど、何でもそうなんだけど、ウェウー、ちょ、眠り子だ。あ、やべ。負ける普通に負けた。やべ。勝っちゃう。ちょ、ギャラ使ってたんだよな。ドラマとかアニメとかそうなんだけど、1話さ、見逃しちゃうとさ、もう見る気なくすじゃん。それでね、ちょっとね、あれなんだよ。ポケモン全部見てないんだよな。最後、シゲルと戦ったのあんまり見たかどうか覚えてないんだよな。ああ、よかった。敵が丸まいんで。それ敵が丸まいんだから。あ、これさ、負けたらさ、消えるんやなかったっけ、あいつ。そう、あいつ消えるんだよ。あいつね、どっか行っちゃうんだよな。しかもあいつの話聞いてねえから全然覚えてないというね。転がるされるとバタフリー、ちょ、めちゃくちゃ弱いな。ギャラドス使った理由があって、あんまりレベル上げすぎたら
ちょっとジムリーダー最強光線全部一撃で倒して全然クソ面白くねえなっていう感じでちょっと思っちゃって、ちょっと赤いギャラドス使ってたんだけど、一応ねもう、シジマ戦、ミカン戦、柳戦全部一気にいけるように両方進めといたんだけど、その両方進めるにあたって一応ね赤いギャラドスを使いました。じゃあんまりレベル上げすぎてさすがに面白くねえかなと、マジでガチでね、一匹縛りじゃねえじゃん。で動画撮ってなんで関係ないんで、動画撮ってんか関係ないんです、関係ないです。でかまあ基本はねやっぱジムリーダー戦だからね。でもあいつ強かったな、スイ君のよくわからんゴミクズ、名前なんか知らんけど、あいつ強かったな、普通に負けた。あちなみに倍速してる途中のギャラは一回も負けなかったし、バタフリーも一回も負けてない。とにかくね、やっぱ、転がる使ってくるやつ以外は負けないね。基本的に。うん。やっぱレベル、バタフリーレベル高いとね、もうゴリ押しで勝っちゃうんだよな。ただやっぱ急所とかにマジで弱くて、やっぱ防御力とか HP とかが全体的に低いから、やっぱ火の粉とか、このレートパンチとかもそうだけど、食らったら痛んだ。レートパンチは大丈夫か。なんかね、岩タイプがやっぱやべえんだよな。物理だし、防御力低いし、HP も低いから、岩食らったら4倍な上にダメージがすんごい食らうから、やばいんですよね。さっきの頃から丸前やばかったな。異常だったな。異常な強さだったな。で、途中でさ、サンドをさ、拾って、一応、秘伝マシン用で取っとこうと思って取ったんだけど、めっちゃ便利だね、あいつ。居合切り、岩砕き、怪力、覚えるんだよね。すごいいいよね。あと、フラッシュかなんか覚えるんだ。フラッシュは、トゲピーやったかな。便利。サンドは使っていこう。サンドは使っていこう。ただね、ほんと弱点を狙えばね、ほんとパピーめちゃくちゃ強くて、もうめちゃ楽。もう前回の、もうよくわからん、なんか、進化しないポケモンでやったときはもう、苦労の連続だったけど、もうこいつらに勝てないのみたいな。普通に倍速でカットしよっかなっていうところで、よくわからんところで負けちゃうみたいな。ほんとよくあって、あれまた負けた、なんでこいつらに負けるの、頭突きで全部ひるまずるやとか思ったけど、頭突き効かないゴースとかマジめんどくさかったもんな。こいつ効かねえじゃん。俺ノーマルタイプしかないんだけど。マジヤンヤンマ、虫タイプの虫飛行のくせに虫飛行何も覚えないという。まあ、レベル上がったら覚えるんかもしれんけど、全然覚えなかったもんな。ただ、それがいいね。ちょっと弱いポケモンを使っていく。なんか、コメントで、コンピューターの交換のやつの初代の縛りプレイのやつで、ルージェラ使った時点でもう勝ちでしょ。知らんと思うけど、もうあいつ、ルージェラ、レベル35にならんと、冷凍パンチ覚えないかなんかで、レベル上げすんげえ苦労して、まあ、冷凍ビーム覚えさせたんだけど、覚えさせないっていう企画だったんだけど、まあ、レベル上げのところはもうめんどくせえから、もう冷凍ビーム覚えさせて、冷凍パンチ覚えさせるって感じだったんだけど、冷凍パンチ覚えてもね、ずっと強くなかった。そんなに強くなかった。結局、サイコキネスとか自力で覚えないから、ルージェラ、ワードマシーン使わんと弱えな、みたいなね、ことをちょっと思っちゃったんだよな。さあ、やっていこう。おっしゃ、ここまで来たか。でも、怪力がなんか使うんで自慢してくるんだよな。お前、そんな、もうバタフリの年最高最軽光線でフィーンで飛ばせるぞ。怪力いらないんで、最軽光線あったらいけるんで。裸、もうこれ裸大丈夫かな、 YouTube でバンされるあいつのせいで。まあでもこの怒りざるの鼻のところも乳首みたいやけダメか、乳首みたいな感じやけ大丈夫か。もう全然余裕、ゲームなんで、今のゲームって、どこまで OK なんだろうな。ま、さすがになんか、おっぱいみたいなのが出てきたらアウトだと思うけどさ。今の、
あのプレステ5とかでできるあの GKT みたいな、何だっけ名前忘れたけど、あれとかね、まああれだって18禁普通にみんなやるけど、18禁あれが普通になんかね、ようやるよねみんなね。うわ、しかも視点ジムリーダー戦なのにマジ適当に話してる。ショート動画作るところなのに、こいつでもこいつほとんどショート動画になったことないきっか。弱いね、やっぱ弱いっすね。でも最近の YouTuber ってもう大体あれだよな、10万再生ぐらいがもう平均的になっちゃったね。100万再生ゴリゴリいくっていう時代がもう終わっちゃったね。うん、こいつめちゃくちゃ弱いね、弱すぎる。ショックマッチ。だって普通に考えたら、ここに行く前に塔に行って、でみかんちゃんに会って、でアーダコーダーなんか秘伝の薬のアーダコーダー喋って、こっち来た時にはもうレベル高くなって、しかもこの時の格闘タイプってそんなに強くないんだよな。結局サイコキネスとか強いよねっていうね。で秘伝マシンももらっていく。バラフリー覚えんかな、空飛ぶ。覚えんよな、やっぱ覚えてほしい。覚えてほしいけど覚えないよね。一応見る、いや一応見る前に鬼スズメ一応捕まえてるかな。あ、てか、ギャラドスも覚えんよな。ギャラドスもね、飛行タイプなんだけどね、連れて行く。鬼スズメ。うわ、マグマラシ使いてー。パピーもう1体いる。パピー2体で行こうかな。空を飛ぶ。てて。まあ、覚えれんよね。だいたい覚えんのよな。まあ、しょうがないよね。鳥なんで、鳥じゃないんで、虫なんで。でもデディバード覚えたんだよな、あのペンギン。ペンギン覚えたんならいけるだろうとか思ったけど、マジかよ、ペンギン飛べるのにバタフリーいけねえのかよ、マジかよ。そして俺秘伝の回復忘れた。取ってない。秘伝の薬、こいつか。お前じゃない、王将いらない。あ、そっか、おい、あ、おい、あれ？あれ？あ、喋らんといけんのか。うわ、めんどくさ。そっか、金銀やった後の人は、その秘伝の薬アダコーダーあるの知ってんのか。そっかそっか。一応ここ全部戦ったから、あと全部スーって通り抜けられるんだよな。赤いギャラドスのおかげで、あんまりバタフリーのレベルを上げずに、ガンガンいけたのはいいんだけど、こう喋らんといけんのか。喋って、で、これで、トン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 でね、すぐ行って、で、秘伝の薬を取っていく。喋らんといけんのめんどくさいな。金銀は喋らんでよかったんだけど、お前じゃない、お前じゃないわ。こいつな。よし、オッケー。早い。やっぱ倍速早い。この間さ、この間って今もずっとやりやんだけど、ドラゴンクエスト2、倍速にやってもさ、めちゃくちゃ時間かかる。やばいんだけど、しかも俺2周目だからね。1回目、最後の、そのラスボス手前でやめてしまって、飽きて、普通に。で、もう1回最初から、ちょっと頑張って今動画出してるんだけど、めちゃくちゃ時間かかる。さ、その薬であかりちゃん治せるのですか？キャーはミカに薬をあげた。あかりって誰だっけ？ルージェラ？パルパル？ああ、よかったです。これ、誰なの？鋼のタイプ？これ結局誰か分かったんかな？わかんねえ。パルシェンかな？まあ、パルシェンとかになるよな。さ、まあ、そんなこんなで、みかんちゃんと戦っていきますか。これみかんちゃんのね、このジムリーダーね、いいんだよな。これみんなびっくりしたと思うけどね、これパサパって入った時にさ、誰もいねえ、みかんちゃん一人で入った瞬間は入れるのに誰もいないみたいな。
でそこのメガネに話しかけると、みかんちゃんは今いないよみたいな話をね言ってくれるんだよな。東大ではありがとうございました。でも勝負は別ですね。新たに自己紹介しますということを一回整備しよう。ちょっとギャラがいるんで倒しちゃうんですよね。でここで一回セーブして、まあ頑張ってやっていくみたいな。そう、こんなに可愛い女の子がさ、コイルとかさ、とんでもないやつ出してくるからやべえんだよな。コイル、コイル、ハガネイルやからな。普通おっさんだろ。うわ、これ困るんだよな。結局眠り子なんか。一回眠らせてのやな。眠らせて再結構戦。今回マジそうなんだよな。なあ、これな。ハガネタイプ超強い。ドクスコーン。まあ連だよな。ドクスコーン。うわー、もうレベル39でこんだけしか効かないんだったら、もう39でよかったな。まあでもこれで40、レベル45とかだったら敵余裕で倒してただろうな。ハガネイルって岩なだれとか持ってんのかな。岩アクって岩なだれとか持ってるし、ハガネイルの進化の仕方は確かなんかメタルコートみたいな、なんかメタル系のアイテムを持たせて通信交換で進化みたいな感じだったような気がする。俺の予想というか、あの記憶だったら。ただ全部まあ眠りまで倒すんで関係ないっす。おもんねー。で最高戦で終わり。最高戦で終わり。あ、余裕だ。あ、超余裕だ。はい、関係ないんで。本気出すんで。てかもうパピー寄ったらいいじゃん。もうパピー寄ってもう眠りがドーンってしたら言おうとして、はい当たらない、はい危ない、危ねえ。ハガネールの岩落としは一撃で死ぬんじゃない、もしかしたら。攻撃力意外と高いよね、意外とね、見た目の割には。うわー、勝ってちょっとやばいな。これガチでちゃんと再起光線打たんと、眠り粉持ってワンチャン勝てねえぞ。よし。でも自分で攻撃しても結局こいつの防御力の出力値190、200ぐらいあったかな。すっごい高いんだよな。自分に攻撃したところでなんだよな。ただそれをさせないパピーちゃん、一回でもこれされたら死んじゃう。死んじゃう岩落とし。超痛そうやもんな。よし。次絶対起きる。で、岩落としが当たるかどうか。まあ、先に混乱もあるし、岩落としの命中もあるし。でも急所当たらんな。あれ？もう一回か。ああ、よく寝ますね。寝不足か。あ、ごめん、寝不足やったか。これで負けたら嫌やな。よっしゃー、救助で、混乱して死ね。混乱して死ね。いいやろ？うーわー、一発か？奇跡の一発？よし。よかったー。ジムリーダーのみかんは？ハガネールに、そうよなー、秘伝の回復とか使わすけん、そりゃ使うよねー。すごい傷する。うおやっば、こいつやっべ、あいつも本気だな。じゃあ俺も本気出す。もう本気も本気だけど、ずっと眠りごな。うわー、パピー、ちょ頑張って、お願い。うわー、ちょっときついな。まあ、ギャラやったら余裕なんですけどね。倒しちゃうんで、竜巻かな？竜巻で倒したらもう勝ちにしよう。これめっちゃ食らったらどうしよう。もうそうだよね。今回見ましょうだもんな。急所当たってる。混乱して動けないとか、もうマジかよ。最初からなっとけや。竜巻投げいくよ、ちょっと倍速にして。これでまた混乱して動けないとかって、マジもうほんとぶん殴るけど、お前。
うわ、マジぶん殴りてえこいつ。さっきなった時は全然合意してくれんだけど。お前の岩落としでもギャラドス結構食らうからね、赤いとはいえ。しかも緩んでるし、竜巻緩むんだ。え、竜巻で倒しちゃうよマジで。日本バレーなんで効果抜群やって。岩落とし、さっき日本バレーしとけや。そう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 よ、分かっとるやんけお前。全然食らわん、全然食らわん。ちょっとロードしよう。ちょ、もう一回こっからもう一回行かして、多分勝てる。え、だってさっき日本バレーして混乱2回したやろ。で、あそこでもう一回眠りごなやって、もう一回5回寝て、最高記念最高戦やって1回でも急所当たったら倒しとったんや。2回か、2回ぐらい急所当たっとけば。したらもうこんな倍速でもうガッツシもコイルいっちゃって、ぐっつりいっちゃって、もう3発で倒せるね。もうぐっつりいっちゃうんで全然関係ないんだよ。もうぐっつりもう10万ボルト、うわー10万ボルト覚えてんの。しかも真昼あー、これやべえな、これやべえ。先制のツラ持ってるから麻痺とか HP 半分の関係ないんで。よし、はいはい、じゃあ麻痺直しを使いますか。麻痺直しあったかな。あった、シェー。じゃあ、麻痺直しと、いい傷薬、がっつり使っていきの、使っていくやん。でも、あぶねえ、眠くなー。はい。で、いい傷薬はないと。終わってんな。傷薬、まあ、どうせ、まあ、どうせ、再起光線で、あれが混乱するから。混乱するやん。で、相手動けんやん。で、こっちもう一回眠りご飯するやん。よし。うわ、目覚ました。お前さっき、日本バレとかしたやん。で、混乱で自分で恋したやん。それがあるやん。ね？鋼ちゃん？よし。鋼ちゃんいいね。で、眠りごなー。よーし。これがポケモンよ。これがポケモンなんで。赤くなったら回復使うんじゃないかなと思ったけど、岩落とし食らっちゃった。よし。で、眠りもない、はい、よし、回復しよう。傷薬しかないからな、買っときゃよかったな。うわ、すごい傷薬使ってんじゃん。終わってんな、し岩落とし食らってんな。あれあれ、あ、ちょっときついな。一回ちょっと回復買おう。回復買ったら勝てる。よーし、そしたら、戻ってきました。一応回復を買って、このハガネルにちょもう一回挑戦したいと思うんだけど、いけるやろ。いい傷薬、すごい傷薬かなと麻痺直しと買ってきてます。買った。で、ギャラドス鬱陶しいから預けてきました。めんどくせえマジで毎回めんどくせえ。ていうかね、9勝4回連続ぐらい当てていけば俺が勝つんだよ。パピー、もうちょい頑張れよ、お前。お前もっとやれるだろう。意外とね、こう、なんかハガネイルって特殊低いんかなと思ったら、そんなに効かんよね。効果今一つとはゆえ、サイケ光線のバタフリーの最後、効きそうな気がしたんだけどね。眠ってるね。あいつでも眠った状態でもあれだからな、薬使ってくるからな。ドラッグしてるんだよあいつ、超ドラッグするんだよな。ただね、目覚ますじゃん、用途しするやん、食らうやん。これ急所食らうか、次眠りごな食らわんかで俺が負け確定するんだよなこれ。いけ、うわー。でも相手ね、当たらないっていうね。ただこっちの眠りがな、で、ここで回復作れますか。一発目でね、起きることはあんまりないんかな、わからん、知らんけど。知らんけど。でもこれを続ければ、俺の勝てる。いつか勝てる。でもあんまりしない。で、これで次負けたら、一
回柳戦挟もうかなと。柳戦のその辺のなんか雑魚でも倒してレベル上げ しながら、で柳ぶっ倒して、でその後もう一回こっちに戻ってきようかなっていう作戦。しょらで回復使うんじゃ、ここで急所食らって相手が混乱で攻撃してがいいんだけどね。ここで急所がいいんだけどね。まあ急所当たらないよね。ですよね。で回復使うよね。混乱している。お来たか。死ね。これ絶対回復使う。ですよね。分かってました。回復使うときは絶対先行だから。で眠り子な。これ2回使うのは禁止だよな。これ2回使うのは禁止なんで、再起光線を連打します。はい、1回、はい、2回、はい、3回、はい、4回。で、次5回。こっちが先行だからな。先行だからって関係ないんか。結局、起きて攻撃されるから。でも混乱してるんで、ね？ね？混乱してるし、用途しの命中低い。よし。で、もう一回、回復するのは禁止。で、こっちの眠り子の当たる。まあ、パピーなんで、絶対当てるんで、ここは。いや！回復使うの禁止。もうそれ使われたらもう一匹縛りとかもやってらんねえからな。もう回復するの禁止だぞ。次、回復すんなよ。絶対回復すんなよ。ダメだからな。俺は回復していいけど。お前はダメ。よし。もうこれで回復したらマジでもうほんと、ダメよ。何も言えんやった。ダメよ。普通にダメよ。何も言うことなかった。普通にダメ。それはダメ。あかん。作ったらあかん。ダメよ。だって初代のライバル戦なんて、だから最後の方のやつ、普通に傷薬とか使うからね。傷薬使っとけ。さあ、なんとか倒したな。なんとかね。一応能力値はどんな感じだ？さっきこそ残り1やったし。強いのか弱いのかわからんな。特攻80って高いのか？レベル39で。まあわからんけど、まあとりあえず、柳戦もバッチし聞けますか。で、柳戦終わったら1回終わって、で、次ドラゴンタイプのあのバカと戦って倒していくと。で、ここの、あれも、イベントも全部終わらしてるんでね。もうガッツしもこれでね。レベル上げようかな、ちょっと。きついね。でもさすがに、赤いギャードス使って、途中のあの、変なのがレベルがっつり上がってしまうところは、多分やってなかった、バタフリでやっとったら多分相当簡単に終わってたから、だってレベル28とかよ。超よザゴじゃん。鋼るレベル35だからな。硬かったね、あいつ。お前も硬やな。お前も硬やな。今思ったらジュゴンの続き超痛そう。パピー、効果抜群やん。あんな、噛みつくとかでも効果抜群。もう見た目効果抜群ありやと思うけどね。いって。当たればの話やけど。そう考えると、現実的に考えたら飛行タイプ超有利よね。超強えよ。上飛んでんじゃん。もう弱く対、バタフリとかやったら、絶対バタフリ勝つよね。もう上からずっと再起コースブーって当てて、もう相手が弱くで、弱落とししようがないでしょうが、空飛んでるから届かない。届きません。神秘の守り。状態異常が効かなくなる系のやつね。いらんな。全然いらんな。ただ結構強いな。イノムにちょっとあれやな。吹雪とかされたら結構痛いな。傷薬全開して。ちょっとレベル上げますか。ちょっときついな。ゆっくりね。ここら辺はね。バタフリー意外と強くないかな。最初すげえゴリゴリいったんやけどな。急にスパーンって止まったな。あそこの、
アカネ戦から一気に止まった。これ眠り子な。で、眠り子だと痺れ子があるから、もうそれをがっつり使っていけば、余裕で勝てるんだよな。しかも、眠った後はもう相手暇じゃん。で、こっちも暇じゃん。もう最強光線倍速よ。最高、あ、待って、最高線じゃない。風起こし倍速よ。相手、防御力低そうだから。で、サチコも倒す。あのルージャラの名前もサチコでよかったけどね。ルージャラじゃなくて。サチコー！あれ？初代のルージャーの交換した後のマチコやったっけ、サチコやったっけ、名前忘れた。カネコやったっけ、カネコは絶対違うな。あれなんだっけ、あいつの名前すっかり忘れた。カネコでっか、カネコカナ、カネコカナコ、カネコカネコ、カネコカナコ、絶対おるよね、カネコカナコ。病院とかで恥ずかしいよね。かねこかねこさん、かねこかなこさん、うーんってなるよね。かねこかなこ、うーん。こ隣のお兄なんか子供とかがうーんとか言われたらイラってくるよね。うーん。かねこかなこ、かねこかなこさん。絶対突っ込むわ。超言いづらい名前とか絶対突っ込むよ。絶対突っ込みたくなるよね。今なんて言った？たまーにお客さんでもあるもんね。お持ち帰りの電話とか来た時に、あーで名前なんて言うか、なんて言ってるか全くわかんないから、もう例えば、まあ、まあ田中とかやったらまあさすがに聞き取れるけど、なんかよくわからん、うーんそうですけどとか言ったら。なんやろ、4文字ぐらいのなんか適当な言葉で適当にもう名前書く。普通のちゃんとしたところはなんか名前のね欄とか自分でこうウェブでこうなんか名前書いたりするけど、うちんとこは予約とかも基本的にないから、お持ち帰りの電話はもうたまにあって、あ作っといてもらえませんかっていうのはあるけど、もうその時の名前とかもぶっちゃけ適当でいいんだよね。フリーザーって名前でもう予約してもいいレベルで何でもいいんだよ、ね、とにかくその人って分かれば。だから適当になんか、うーん何ですけどっつったら、何村ですけどって言われたら、あ何々村さんねっつってから適当に、あ多分中村かなみたいな感じで本当に適当に書く時あるもんね。特殊な名前の人結構多くて、うわ、なんて言ったんだろう、うわ、わかんねえ、まあ、多分これでいいかなってから、マジで適当に書くからね。ガチ適当。でそれで通るんで、個人店は。もうむしろ名前いらないレベルやもんね。ただ、なんかあった時のために、本当に一応名前に聞いておく。本当に一応。念のため、なんとなく聞いておく。名前聞かんときもある。忙しいときに、もういや、もういや、もう名前やめてください、いや、もう聞かんとこっていうときもたまにあるから、ね。もう本当に、名前、わからんとき、あやさんですねって言うからな、俺。ガチで言うからな。本当に言うからな。お客さんびっくりする。お客さんもちょっと、あやさんですねって言ったときに、あ、はい。あ、はいって言うからね。ガチで。そのまま話が進んで、あ、じゃあ、何頃にお待ちとりますっつってから。もう向こうも、あ、はいって言うしかないんだよね。まあ、名前、多少わかればね、どうでもいいんだよ。ぶっちゃけ言ったら。いやーもう、ほんとお客さんの、あ、はい。もう、この人多分さっきの聞こえてないな。まあ、でも個人的だけ大丈夫だ。でしょうみたいな、あ、はい。ちょっと笑うもんな。あ、はい。つって。しょうがねえじゃん。聞こえてねえもん。聞こえないんで。聞こえないですよ。わかんないっす。あなたの名前わかんないっす。ってから。いいんだよ、名前の適当で。でも、美容室とかで、こう、予約したときに、こう、なんか電話で予約するパターンで、なんやですけど、つって。あ、もうそれで、みたいな。あ、はい、はい、うん、うん、ですけど、みたいな感じで言って。あ、はい、よくある。俺の名前特殊だから。だけど、つって。あ、はい。マジ、あ、はいやな。
何回言いなすか。今の自分の名前もあんまり好きじゃないもんな。しょうがないけどね、こればっかりは。上の名前な。俺もなんか山田とか田中とかがよかったわ。一番いいよね。一番苦労しない。山田が一番いいよな。山田か田中が一番いいよな。どこでもおる。おらんけん見たことない、聞いたことない。どっかおる。ということで、はい、柳さんやっていこう。こいつは山田だな。山田だな。で、パウアウよし。まずはパウアウは、レベル27が低いな。あれコイルレベル何番だっけ。あれコイルレベル30ぐらいなかったっけ。27？ うーん、コイルかぞ。いい音だ。そして全然食らわない。あ、素早さ下がったんか、やべえな。素早さ下がるのやばいな。イノムはまあ遅いっちゃ遅いけど、倒したらよかった。よかった。コエル風？オーロラビームとかやめてほしいんだよな。普通にしびれはな、あ、しびれはな、しびれ物使った方がよかったかな。しびれ罠仕掛けて、さらに上からしびれ罠もやりたいけどね、同時に。しかも一生動けんのよね。そんなことないかな。あ、てか、佐伯光線なくなったじゃん。これ PP エイド使う？うーわ。てか、モンハンをさ、めちゃくちゃしよった人はさ、しびれ罠めちゃくちゃ使うじゃん。もう絶対しびれ罠じゃなくて、しびれ罠って言っちゃうよな。もうしびれ罠何回使ったか。結局ね、あの、しびれ罠、モンハンで、ね、これよく使うみたいな、やったことない人はなんで使うみたいな。そんなことして面白いのとか思うじゃん。あの、何回も何回も何回も戦いようとなると、あの、早く倒したいから、何回も倒すわけよ。一回倒したら終わりじゃなくて、そいつの素材がすんごい欲しいから、何回も倒さなきゃいけんから、罠作った方が早いんだよ。倒すのが。大樽爆弾置いて、で、そっから、ああして、こうして、とかしょったら、結局ね、罠とかアイテムとか使っちゃうんだよな。そっちも早いからな。結局。まあ、眠らせるか。なのに、罠系のアイテム意外と高いというね。あれちょっとどうにかしてほしいな。もうちょい安くしてほしい。結局、罠使いたいけど、お金の面で、結局金足りんくなるしな、みたいな。モンスターハンターはね、装備不足、素材不足は当たり前なんだけど、その前に金不足になるんだよな。マジ金なくなるから、あのゲーム。金なくなりすぎて、ものすごい イノムみたいな、ブナみたいなやつすげえ倒しまくったわ。で、それでも金足んねえからな。金がめっちゃいるんだよな。とにかく金。金。今はどうか知らんけど。まだまだ死にやしねえよ。お前もすごい傷薬使うんか。マジかよ。終わってんな。一回もう一回眠らせるか。もう一回眠らせて PP エイド使うか。声下がってるし。はい。よし。じゃあ一回 PP エイド使うかな。まあ、しょうがない、これは。回復させてない、俺が悪い。で、最高線で。で、一回、すごい傷薬をがっつり使っていきの。で、目覚ますやん。吹雪外すやん。で、眠り罠使うやん。で、もう一回寝るやん。で、最高戦。はい。はい。あ、強い。強すぎ。よし。うわ。前段回避。次も、吹雪当たんねえから。当たらだな。よし、倒した。はい。はい、勝ち。超運ゲー。多分、一発でも食らってたら死んどったやろうな。で、吹雪の威力って120だろ。で、イノム、氷地面タイプで、なんか特殊すっごい高そうだから、多分一発だろうな。180の威力。前段外す。まあ、パピーだから避けるわ。こっち、空飛んでるんで、負けるわけないやん。負けるわけないやん。パピーだよ。はい、ということで、まあ、今回はちょっとここまでにしたいと思います。まあ、結局ね、まあ、眠り子な運ゲーでガッツし勝っていったけど、けど
技マシン使ってなくてここまで強いんやったらすごくいいキャラクターなんじゃないか。やっぱね、使ってないんだよ技マシン。使えないっていうのが一番でかいんだけど、何にも覚えない、何にも覚えない、マジで何にも覚えない。で、何にも覚えないやつ、何でも覚える、なんかノーマルタイプとかはね、相性いいかもしれない。だって何でも覚えるやつに全部覚えさせて、でまあバタフリーとか眠らしたり、最高光線とか、まあ念力系のエスパー系の強い技でゴリゴリ攻めていけばすごくいいよね。ああ、もう知った状態でやけどね。だいたいポケモンやるときとか、まあ何でもそうなんだけど、わかんねえからな。捕まえて育てていかんと。こいつ何も使えないんだ。で逆にギャラドスとかやったら、お前何でも使えるな。めっちゃ何でも使えるやん。すごくいいやんってなるんだよな。ということで今回はここまでにしたいと思います。で次回は、ドラゴンのところまで、まあ赤いギャラドスでちょっと進めてレベル上げまくって、もうなんかぼっこしていくのも面白くねえから、まあ赤いギャラドスである程度いって、あんまりレベル上げたくないんだよな。キングドラがレベル40ぐらいだろ。いやパピーはもういけるよレベル40で。なのでまあ赤いギャラドスでガンガン進めていって、まあ今のレベル41ぐらいでジムリーダーを回ってレベル43ぐらいで、ジムリーダーと戦っていきたいかなっていう感じでね、いきたいと思います。しかしね、この赤いギャラドス強え、マジ強え。何が強いって、暴れる強い、暴れるがマジ強い。一番上の暴れる強い、しかもこれ高い、レベル35で107で全体的に強い。で特攻ちょっと低いけど、それでも強い。ずるい。ギャラはずるいです。ギャラずるいぐらい強い。